こんにちは。はい、こんにちは。ラクジュのもたしです。音声どうでしょうかね。問題ないですかね。それでは BGM。はい、こんにちは。今日は暖かいですね。今日みたいな日が多分シロアリが出てくる日なのかなと思います。昨日雨降ってましたもんね。で、今日は暖かい。なので、ちょっと家の様子を見てみるっていうのは一つの手だと思うんですよね。今日出てきたシロアリさんはヤマトシロアリさんです。慌てずに対処してください。どこにでもいる生物ですから。それでは始めていきましょうか。問題ないですかね。コスミさんこんにちは。それでは今日は日射取得とか、間取りのまとめをしていこうと思っています。まずは外観からですかね。外観見つつ、今はこんな感じにしてるんですか。片流れの軒ゼロ。ありがとうございます。軒ゼロにして、例えばお隣っていうのはどういう車線がかかるかっていうと、北側に5メーター上がって 1.25 倍の車線、それ以上は建物が建てられないっていう想定ですかね。だからこの建物でいうともうギリギリにつけてしまって、そうですね、これを6メーターぐらいにしちゃえばいいのかな。高さを6メーターぐらいにすればなんとなくイメージできるかな。6.5 メーターぐらい。ちょっと離しとくかな。こんな家が北側車線で最大じゃないかなってとこですかね。5メーターなんでもうちょっと低いかもしれない。家は北側車線が2面ある。そうですよね。だからこの北の触れっていうのが結構重要になるんですよね。計画案ではちょっとだけ触れてるんですよね。そうするとここも北側車線がかかってしまう。現実には今回の北道路だと、道路って基本は道路の反対側からって捉えるのでめっちゃ楽なんですよね。だけど横浜はです特別で道路中心からって入るんですけど、北側車線って地域によって変わるから、こっちの臨地もかかってきますよ。だからここの今片流れのこういうすごい片流れにした場合に、ここが北側車線かかっちゃう可能性があるんですよね。このとんがった部分。そうするとこの計画はできないという形。この車線ですね。このグリーンのラインから出てしまうとダメですよと。ぶつかってないですね。軒ゼロにすれば、モダンな雨漏れがちょっとしやすい軒ゼロにすればいけるかなっていうところですかね。車線とともに日当たりですよね。この場合はほぼほぼ真北が道路なので、注意したいのはこの南臨地ですね。南臨地の屋根がどういう風になってるか。そうですよね。そうすると冬場ですね、冬至の時期。このソフトって冬至と夏至と春秋しかできないんですよね。秋分の時にしか。もうちょっといろいろできるといいなと思ってんだけど、できないんだよな。やってますよ。ここは東京にしとくかな。東京の方が日が低いんですね。ちょっとね。ほら、東京の方が日が低いんだ。深基礎にして全体的に前に出す。あとはここと南臨地との境界のこの離角距離もある程度欲しいんですよね。なので車、これがだいたい 1.7 全長 1.7 ぐらい。このごつい車だと5メーターぐらい。
なのでもうちょっとだけずらしましょうか、家を。初期の計画よりも45センチだけ北側にずらすと。ちょっとギリギリなんですけど、まあギリギリすごいごつい車止めたくてもなんとか止められるかなって感じですかね。それぐらいにずらしていきましょうと。ね、45センチだけずらしたと。45センチだけずらしても随分窓に日が入るようになりますよと感じですかね。あとたまにやるのがどうだろうな、窓計画としてはよくやるのはこういう方が窓いっぱい取れるんですよね。車系、そうですね。でまあここね、ここな。いいか、ちょっと完成させていきましょうか。トイレには窓がいらないです。窓いらないです、トイレ。だから逆にちょっとカウンターみたいのつけて収納みたいのつけてもいいのかなと思うんですよね。シミュレーション大事ですよね。でもシミュレーションで勝って実績で負けるところもあるのでシミュレーションだけをなんていうのかな、信じ込んじゃいけないかなとは思うんですよね。風もそうなんです。風の読み方卓越風とかあるんですけども、まあ横浜だと南西から吹くって言うんですけど、それは絶対ここの地域のそのなんていうのかな、地形によっても変わってくるんですよね。トイレね、こんな感じ。窓なしで、脱衣室欲しいんですかね、やっぱね。脱衣室にじゃあ、窓入れましょうか。これは洗濯乾濯じゃなくてドラム式の洗濯乾燥機にしましょうか。まあ、ある意味何を入れるとか決めといた方がいいですよね。まあ後で監督に入れたくなったら入れられるようにっていうのは大事なんですけどね。このようなドラム式乾燥機で、その上に窓をつけますよと。横滑り窓の四角っぽいのがいいな。まあ四角っぽい感じで、500、400、600、1500、床から1500の高さに窓がつきますよって感じ。あとはここつけない。ここね、キッチンが脱衣室の幅は、ここは廊下の幅と同じですね。78センチぐらい。狭い廊下の幅と一緒です。約1畳分です。1畳分。1畳分ですね。これにしようかな。これ。ちょっとごめんなさいね。ファミクロが、やっぱりパントリーの方がいいですね、これ。プロパンでもカンタ君がいいんですか？
プロパンだと厳しいんじゃないですかね。やっぱり対面キッチンですか。都市ガス専用かも。あれ、まあ、ここはファミクロで小さいっすけど。ドラム洗濯機搬入考えるとスピードが良さそうですね。ここに壁あるか。あ、まあいけるか。このパントリーもやっぱ使いづらいんだな。まあいいか。ここはなんかな、うまくいかないな。プロパン用の感覚にあります。経済性は落ちますけどその他は同じだと思います。パントリーの通路が無駄。このソフトは平面小サイズも対応してますか？平面小サイズもなんか確認申請用の図面に変換できるみたいですけどね。この 3D アーキデザイナーってやつ。どうもしっくりこないな。悩んでますね。こうだ。こうだ。あ、トイレに入る通路がないじゃん。ファミクロが取れないんだよね。右から浴室、トイレ、洗面の順。浴室の下に脱衣場と洗濯機置き場。パントリーは本棚みたいに棚つけると良さそうですね。右から浴室、トイレ、洗面の順。洗面室の下に脱衣場と洗濯機置き場。右から浴室、トイレ。右から浴室、トイレ。何か諦めないと厳しそう。何か諦める。
トイレないですよ。この絵は間取り実況なので、ほぼほぼ即興でやってます。しかも、言うこと聞かない場合があります、私が。お風呂を下げて上にトイレ。トイレです。これは洗面。これ脱衣。これは脱衣。言うこと聞かないわら。脱衣。洗面。同じことだよな。ここでやっぱまたハマっちゃうとあれだから、まあ、とりあえずこれでいいや。笑い。これは棚になる。ここは体力壁。ファミクロは客間の隣のクローゼットで代用するとして。ここに薄いファミクロ。薄いファミクロ。無理だな。これの方が配置悪いな。まあいいや。とりあえず。ファミクロ客間の横のクローゼットに代用して、ファミクロ削った方がいけそうですか。あれなんですよね。ご要望が多分ね、奥様の家事動線をめちゃくちゃ減らしたいっていう要望なんでしょうね。だから、お子さんが、とか自分たちがお風呂入って、で、洗濯物はもうこの洗濯機に放り投げて、そしたら勝手にボタンを押せば洗濯機が乾燥までできてて、で乾燥終わったらどっかにしまっちゃえば、あとは勝手に入ってください。そこで着替えてくださいみたいな感じにする。だからここ完結型みたいな感じなんでしょうね。そういう方多いですよね。そういう方多いですよね。そう思う方。だって忙しいですもんね。主婦は忙しいっていうか、奥様は仕事もしないといけないし、子育てもしないといけないから、奥様最優先の間取りにしていくっていうのが家の作りでしょ。そうでしょ。なので、コスミツさんコメントしてます。はい。ファミクロ客間の横のクローゼットで代用できるとして、ファミクロ削ったらいけそうですか。ファミクロ削ったら、ファミクロですから、ファミクロね。さっきのやっぱトイレこっちの方が良かったっすよね。失敗したな。パントリーはあった方がいいと思う。パントリーの要望ってすごく多くて、もっと言うと、欧米的間取りでもパントリーって必ずありますよね。食品庫。これ必要だと思うんですよ。動線を優先したいけど、難しいなら何か削るしかないかなと。いや多分ね、コスミスさん、私がいけないだけなんで。まともな設計士さんだったら、要望通りの間取りができると思います。だから別に安心してください。大丈夫だと思います。言うこと聞かないシリーズ、笑い。そう、言うことを聞きたくないだけなんですよね。ただ。パントリー取らなくてもカップボードめちゃくちゃ充実させればいいっていうやり方もありますよね。こんなカップボード。ちっちゃいな、これ。悩むから面白いし楽しい。こんなカップ、でかいな、このカップボード。家電も入ったカップボードに、ここにゴミ置き場みたいな。で、冷蔵庫でしょ。そうすると、
2階の窓はここですね。で、ここにも窓つけられますよね。窓つける。こんな感じかな。こんな感じ。すごいでしょ。日がよく当たりますよと。春になればもう十分日が入る。冬、一番低い時は12月の終わりですよね。日が入る感じ。で、ここで結構プランって最初お客さんに出す際は予算から大きくオーバーした見積もりを出すことが一般的ですか？設計プランって最初お客さんに出す際、予算から大きくオーバーした見積もりを出すことが一般的ですか？一般的じゃないです。予算に合わせて作ります。もしくは最初に予算を聞いて、例えばうちだったらこの予算ぐらいはかかりますよって言った時点で予算に合わなかったら、じゃあうちでは難しいんじゃないんですかねっていう話をしつつですよね。その予算感って各会社によって変わりますよね。もっとうちよりも安いところもあれば高いところもあったりする。だからその最初の予算を聞くのが大事ですよね。プランが出来上がって予算がこんなオーバーになりましたなんて人が営業にいたら、だいたい部長さんに首絞められますよね。きっと。ちゃんと予算感を持ってやるって感じ。冷蔵庫かっこ悪いよな。冷蔵庫隠したいよな。あ、で、よくありがちなのはもっと光が欲しいって言って、屋根をですね、逆にする。熱収支はどれくらいか今の時点で分かりますか？分かりません。まだシミュレーションしてないです。NPI さん、プロですかね？プロの方ですか？屋根を逆勾配にする。逆勾配にして、逆勾配にして、吹き抜けをドカンと作る。こんな感じで、ここにもう窓を入れる。ただのマニアさんですか？マニアさんは私大好きです。よろしくお願いいたします。こんな感じ？窓ガンガンつけたいみたいにしてやりますよね。これもめちゃくちゃ日射取得すごいですよ。冬場。ガーッと。光が。こうしたいですか？こんな感じ。でもこれって夏場大変なことになります。あれ？夏場でもあんまり入ってこない。こんな感じ。あれ、あんま入ってこないよね。すげえシミュレーション。どうなってる？まあここでそうアウターシェードすればいいんですけど、こうじゃなくてちょっとかっこ悪いんですけど、これをするんだったら
ぐらいかな。これぐらいかな。元橋さん、再度お聞きしますが、はい。どうぞ。冷蔵庫隠したい派、見栄えの問題ですかね。あ、ここでよかったんだ。失敗した。4、3分5分にして、基準をここにする。5659。こいつも基準をここにする。5659、3分。3分5分。こんな感じかな。出ちゃった。これも出ちゃった。ちょっと低くなっちゃった。難しいな。そうだそうだ。ここいくつにするんだ。3分5分だから。出た、アシンメトリー切り妻。はい。そうしたいんですよね。一応、出てくれないわら。 1500。一応、7500。こんな感じ。この方が日射遮蔽的にはいいですよね。日射遮蔽的に。もうほとんど日が入らない。これらまでは日が効く。まあ春先だとここがきついんですよね。みたいな方がいい。肩流れにしない方がいい。かっこ悪いけどね。でもかっこ悪くなっちゃう。別にそうでもない。ただこんな空間を作ろうとすれば作れる。あとは水平光面って言って構造的には水平光面をどう固めるかっていうところですね。だから例えばキッチンの部分はいらないよと。タイミングの問題ですが、冷蔵庫隠したい派、見栄えの問題ですかね。3度目の質問よろ。冷蔵庫か見栄えの問題。そうっすよね。冷蔵庫隠したいっていつも思うんだけど、その余裕はないというか、こんな感じかな。で天井平らにしてもいいですよね、これだとね。天井平らにしようかな。天井を1400ぐらい。まあ、ロフトと同じぐらいですね。こんな感じ。高い勾配天井。ロフト欲しいですかね。ロフトはできれば作んない方がいいですよ。その床面積が合ってればっていうか。もうこの辺でいいからここはいらないって感じにしようかな。ここまで勾配天井にしようか。ここまで。ここだけ勾配天井。そうすると、1、2、3、4。ここに針が入ってきますね。ここに針が入る。こんな感じ。あれ、なんかさっき質問してなかったでしたっけ？アウターシェード、サイド、そうげ。冷蔵庫隠したいは見えの問題ですか？
見栄の問題。かっこいい家具調冷蔵庫があればいいんですよね。別に気にしなければ全然気にしなくて、うちも別に冷蔵庫もろに出てますし、気にならないかなと思うんですね。なんとなくね、これだけが違和感が出ちゃう。かっこいいキッチン入れちゃったらみたいな感じですね。それぐらいしかない。こんな感じで針が入ってくる。あと火打ち針っていうのも入ってきて、針にブランコ。こんな針が入る。ような作り方も。こんなんいらないですよね。多分ね。なので、やめる。ご一緒にいかがでしょうか。小清水さん。ああいう大きな空間欲しいですかね。コストもかかります。なので、基本は切り妻でいいんじゃないですかね。現実に行くなら。600ぐらい。現実に行くならやっぱこれですよね。針が出ちゃった。こういう感じがいいと思いますよ、すごく。普通に。で、ここね。ここはやっぱもうちょっと改良したいな。なんかいい方法ないかな。この西面は本当に窓をつけない方がいいです。できる限りつけない方がいい。脱衣所、洗濯室、ファミクロをまとめて一坪のお風呂の脇。ダメなんですよ。脱衣所と洗面所を分けないといけない。トイレ1階と同じ配置はどうでしょう。1階と同じ。トイレ1階と同じ配置。ああ、なるほど。そういうこと。なるほど。トイレこう。パントリーもうなくなっちゃっていいか。洗面室。ここファミクロ。ああ。それだ。あ、55分。これだ。ありがとうございます。すごい。素晴らしいアイデア。谷子さんありがとうございます。これだ。これだよ、きっと。コスミツさん。ファミクロが作れましたよ、ファミクロが。脱衣所を広くして、あ、すごい、さすが。今日は、谷子さんが最高得点です。何の得点だって。すごいですね。それだ。よかった。ありがとうございます。助かりました。これで今日ゆっくり眠れる。
すごい、これだ。やった。ありがとうございます。できた。脱衣所に窓があるでしょ。これで OK ですよね。あとはここか。これだ。すごいっすね。完璧だ、これ。これどうしようかな。引き違いにしときますか。素晴らしい。引き違いの違いにすればいろいろ作れますもんね。で、脱衣室も広くなった問題の。で、ここはランドリー。ここはランドリーも兼ねる。洗面プラスランドリー。物干し、内干しスペース。すごい。やったー。ありがとうございます。トイレがな、引き戸にしますか、トイレ。トイレは引き戸でいいな。トイレ片引き。すごい。完璧だな、これ。逆にした方がいいのかな。まあいいや、とりあえず。トイレでしょ。おお、すごい。できた。ここも窓いらないかなと思って。入れるとしたら、ここに。で、あと最高足りないのだったら、脱衣所も引き戸。脱衣所も引き戸できますよね。すごい。すごい。で、これ壁の方がいいでしょ。だからここ開口ですかね。元橋さん、コスミツさんよりないですよろ。ここはもう空いてる状態かな。畳にしちゃってもいいですね。畳の小上がり。ここの壁も取ってしまって、ここを和室にしてもいいのかな。小上がりにしちゃってもいいです。小上がりにしましょうか。床高を400ぐらいの小上がり。キッチン横からも洗面に行けるようにはどうです？キッチン横からも洗面に行けるようにしてはどうです？いけるね。いけますね。これすごいっすね。なんでこれ気がつかなかったっていうか、すごい。どなたでしたっけ？誰でしたっけ？谷子さん。ありがとうございます。一気に開けた感じですよ。これで睡眠不足も解消できる。こんな感じでね。うわ、これ使いやすいわ。使いやすいわ。そうね。これでできたかな。窓つけるんだったらここかな。こっちは最高取れないんだったら、ここを2室最高みたいな感じにしてしまって。とりあえずクローゼットなんだけど、最高に必要なものをつけてしまう。いらないんだけどね。こんなことになるとは。ここのクローゼットは奥の部屋との一体空間みたいな形にして、この最高を確保するっていう形です。実際にこっち最高が確保できない可能性があるんですよね。最高車線っていう。建築基準法的なことなんですけども、それをなくしてしまうと。できた。
あ、もうでも時間が過ぎてる。ごめんなさい。今日はこれで。よかった。ありがとう。タニコさんでしたっけ？ありがとうございました。今日はこれで終わりにします。明日も頑張ってやります。明日はインテリアですね。この中に家具をどう配置するとか、内装の色とかをやっていきます。今日はすっきりしたわ。今日すっきりしたわ。ありがとうございました。それではまた明日ですかね。明日はインテリアデザイン。できれば今週中に1回リビング案、吹き抜けを作った1回リビング案をちょっとだけ作れればいいなって思ってます。最高も取れたっていう形で。それではまた明日。さようなら。